はい、見るからにねこの気持ちよさそうな感じ伝わってるんじゃないかなというふうに思います。今乗ってるのはマツダロードスター RF ですね。こちらのね、まあ、グレードは RS です。そしてまあ見ての通り、オプションでね BBS のホイールとか、ブレンボのブレーキとかがついている仕様。そしてさらにね、まあ、目玉の一つと言っていいでしょうね、ボディカラー、これねポリメタルグレーというマツダニューコンの、新色ですね。これで塗られてますね。この色ロードスターだとこうしてね内装にまで反復されてるというかね反映されてるんですよね。これがねちょっといいですよね。一見するとなんか地味なグレーかなと思うんですけど、このメタルというぐらいでなんかこうそういうフレークがいっぱい入ってるのかな、なんかとってもなんか奥行きとか艶めきがあって、なんかね地味じゃないんですよね。なんかパッとこう人目を引くグレーになってるなというふうに思います。すごい正直ベースで言うとロードスターいいんだけどあんまり欲しい色がないかもなと思ってたんですけど、まあ白にするしかないかなとかね、ソウルレッドはなんかちょっと多いしなとかいろいろ思ってたんですけど、この色はねかなり個人的にも惹かれましたね。まあ、この車はね RF なんで、違うんですけども、いわゆるソフトトップのモデルだと新しくねシルバーのトップが出ましたよね。だからこのポリメタルグレーにシルバーのトップとかはなかなか素敵な組み合わせだなという感じがしますよね。はい、でまあもちろん色が増えたよというだけではなくて、今回もね、まあ、2019年秋に、ロードスター改良が入りました。まあ、今回はねそれほど大きなものではないんですけども、例えば、いわゆる緊急自動ブレーキですね、こちらに、夜間の歩行者、検知機能がつきましたね。それと、マツダコネクトに、カープレイとアンドロイドオート、こちらの対応機能が備わっています。あと細かいところなんですけど、スカッフプレートなんかメタルのパーツがねここドアのステップのところスカッフにねまさにこうつけられていたりとかね、まあ、ちょっとしたところでまあ上質化というかまあなんというか所有欲を刺激するようなというかね、まあそういう仕掛けが取り入れられてます。走りに関する部分は、少なくともアナウンスされている限り変わってないんですが、実はねその前の、商品改良の時にね大きく手が入れられましたよね。まあ一つにはエンジン、この RF のエンジンは2リッターなんですけどもね、いわゆるソフトトップのモデルが 1.5 リッターなのに対して、まあ、車重が増えていることもあって2リッターなんですが、大幅にねパワーアップしてますし、まあ、実はパワーアップが主眼じゃなくて気持ちよく上まで回るエンジンにしようということだったんですよね。で実際まあそういうものになってますということで、ちょっとシフトダウンなんかしてみたりして、はいこんな風に、はいこんな風にスコーンと回すのが楽しいエンジンに進化しました。しかも2リッターということで非常にねトルクが低回転域から豊かにあるので、こういうまあクルージングですね、トップを開けてまあ、外の空気に触れて海の匂いでも嗅いで木々のもゆるね香りを浴びて走るようなことを考えるシチュエーションであっても気持ちよく走れるという風な車になりましたね。まあ実は本当に僕はもう前の RF はねちょっとエンジンがもう全くいただけないと思ってたんで、これはねすごいいいですね。本当にこうそうロードスターって別にこうトップエンドで伸びるエンジンっていう歴史があるわけではないので必ずしもそこにこだわりはなかったんですけど、
ちょっとねそれにしてもなと思ってたんで、はい、やっと良くなりました。そしてまあ走りの面でもう一つ、走りの面というか走りのもしかしたらね、基本中の基本のドラポジというところで言うと、ステアリングにね、まあ、チルトしかなかったステアリングにテレスコピックがついた、テレスコピックの調整がついたというのも大きなポイントですよね。はい、まあそんな RF に久しぶりにね、まあまあこのマイナーチェンジということで商品改良ということでまあ乗ってるんですけど、いやまあ本当に気持ちのいい車ですね。まずもうまあ見た瞬間から惚れるというかね、こんなちっちゃいんだなって本当に今の大きい車の中にあると改めて思いますよね。全長全幅がというだけじゃなくて、なんでしょうね、削ぎ落とされたボディなんでこう、ね、丸っこい小さい感じがちょっとあって、本当にこの21世紀とかね、まあ、2020年はね稀有な存在感だなと思います。そしてパッケージングも悪くないですよね。こんなちっちゃいのにあのリアにはねしっかりとした荷物乗る場があるし、まあ、グローボックスないよとか、もう本当ね、まあ、昔のロードスターみたいな後ろになんか乗るとかないんですけど、まあ、ここにボックスはありますけどね。でもまあこれだったら十分ね、十分でしょうっていう感じですよね。そしてまあこうやって走らせると、まあ、エンジンの気持ちよさもそうだし、やっぱりハンドリングですよね。なんかこうなんでしょうね、本当にジンバ一体って言葉をまあ松田使ってますけど、まあ、僕はジンバ一体って言葉をそんなに好きではないんですけどね。一体じゃなくてこうなんだろうな、僕にとってのこのロードスターというか松田車のイメージっていうのは一体になってしまうんじゃなくて、馬が何をしたいのか、自分の操作に対してどんな風に、ね、返してきてくれるのか、馬がすごい僕に言うなんか雄弁に語りかけてくれるというね。だからこっちもそのなんだろう、やり取りを楽しめるみたいなのが松田だと思うんですけど、もうまさにロードスターやっぱその象徴ですよね。今車がタイヤが四隅でどうなってるのか、ね、四輪がどうなってるのか、自分の入力に対して車何が返ってくるのかみたいなのがすごい生々しい。やっぱこの楽しさは本当初代以来変わらないよねっていうのがねある。で、まあ、RF、ね、まあ、正直に言えばソフトトップほどの開放感はないんですけどね。あのね、後ろは閉じられてるわけですから。でもね、なんかこれがちょうどいいっていう風に思えるようになったのは僕がいい年になってきたからかもしれませんけど、あの見られすぎない感じが、特進とかでも気兼ねなくオープンにできる感じにつながってる部分っていうのはあるんですよね。これは面白いもんだなと思いますけど、解放されすぎない良さもあるんだなっていう感じですね。そしてトップの開閉のメカニズムもね、やっぱまあ凝ってますよね。なんか改めて動かしてみると本当に精緻に動くんですよね。だからこの辺はやっぱ日本車だねっていう感じがします。本当にこれだったら間違いなく開け閉めね、あの快感になるよねと。でここのメーターのね左側のモニターに今の開閉状態のこう絵がアニメーションが出たりとかして、そういう演出もなんか気が利いてるし、いやなんかね、持ってるとこれは本当に楽しくなる要素がいっぱいある車ですね。まあ、今ちょうどこの路面かな、ちょっとね路面が荒れると特に RF はややちょっとブルッとくる感じがまあなくはないかなと思うんですけど、まあ、初代からロードスターに親しんでこられたような方々ならば多分分かると、分かっていただける、共感いただけると思いますが、だからどうしたのって感じなんですよね。あのロードスターの楽しさはそういうところではスポイルされないよなという感じはしますね。もう本当このシフトの楽しさ、小気味よさ、ドライビングポジションも本当に素晴らしい。こんな小さい車体でなんかね、エンジンの排気の取り回しが通ってるのか、こう足元とかボコッと盛り上がってるんですけど、ちゃんと足が、左足が置かれる部分にはその盛り上がりの影響が全くないようになってる。でその荷室だとかドラポジだとかっていうのは空間がなければできないのかなと思ったら、いやこれ見事にね、こういうところをこうしっかりとパッケージングしてきた、本当に日本人ならではの、日本のメーカーならではの繊細な
こう空間設計だよなと、日本からしかこんな車は生まれないよねっていう感じがしますよね。ああ楽しい車だな。まあ AT もあるんですけど、まあもちろん MT で乗ってほしいこの快感をと思いますが、まあ AT でもね楽しめる車だと思うんで、まあね、あソフトトップだったらそれはもう MT 一択と言いますがあのね、まあ、RF はもっと違う大人の楽しみ方があるのかもしれないなと思うんで、まあ、どちらでもいいです。でも、うん、それよりもこうなんか多くの人にこの日本が誇るこのロードスターの、ね、世界を知ってもらうためにはね、 RF って本当にまあいい車なのかなと、やっぱ不安がないしねということをね、なんか改めて思いました。いやでも本当なんだろう、全然ゆっくり流してるだけでも楽しいですね、気持ちいいですね。まあ、今や価格はそれなりで、この車もやっぱ360万円ぐらいかなするわけですけど、まあ短いスパンで買い替えるんじゃなくずっと長く持つ車になると思います。そう考えたら高くないですよね。